危なげないように見えますか。そうですね、ステップやスピンなどでもしっかりとレベルを取っていますし、ただ一つだけですね、クライムアップラインスピンという、本当はクライムスピンよりは、声が少し少ないプログラムになっていますが、内容になっていますので、なんで少し危険さとなってくるかなと思うんですね。ただ高い演技構成点がありますので、それでどれだけ埋めてくるか。そうですね。演技構成点は9点台半ばというのは簡単に取ってくるガビエル・フェルナンデス。